おはようございます。こんばんは、たんちゅんです。今日も楽しくダーケタクトをやっていきたいと思います。今回の内容は2022年今年一番使った S ランクキャラランキングをご紹介していきたいなと思います。ガチャでね、獲得できないと使えないピックアップキャラに関してはランキングに入れることができなかったので、あくまでも私が1年間遊んできて使った回数が多くて強いなと思ったキャラを紹介していきたいと思います。この動画でわかるのはどんなキャラが汎用性が高くて一戦級に使えるのかというところなので、2023年のガチャキャラを引くべきか、かけらを使うべきか、どんなタイプのキャラが強いのかっていうね、判断材料の一つとなればいいかなと思っております。私はビカキンぐらいで全コンテンツまんべんなく遊んでおりますので、高難度、闘技場、ギルド大会、攻撃、防衛、 PVP 全て含めてランキングトップ10をご紹介していきたいと思います。では早速いきましょう。第10位はこちら、浜辺の天使セラフィー、水着セラフィーですね。このキャラめちゃくちゃ強いです。まあ、10位に入れたのは私がね、水着キャラを夏に待望してたっていう理由もあるんですけれども、キャラ愛が強いのはちょっとお許しください。ただキャラ愛だけじゃなくて、特技お助けレスキュー、天使のビッグウェーブ、サンシャイン、私はねちょっと甘い息まで天使の甘い息という形でついてるんですけども、特性で砂浜ダッシュ、無凸ですね、素早さ移動力を上げる効果3ターン、これがついてるので素早さバフ、そして移動力も3ターン3で動ける補助タイプ、これはかなり優秀です。そしてね、かけら使って一突させたんですけども、もっとお助けセラフィー、こちら射程1から2の範囲内の仲間を約500から600ぐらい3回だけ自動で回復してくれます。本当にセラフィー強いです。一突でも一戦級で使ってますので、このキャラがねもし復刻したら必ず引きに行ってください。三突になると攻撃したり回復したりするとさらに耐技力も上がっていきます。五突でいきなりバーハですね、ブレス相手にも強くなるという形でございます。本当におすすめです。で、同率でね、もう一体こちら、はい、私の推しキャラでございます、真夏の女神ゼシカ、素晴らしいですね。私は一突で使ってるんですけども、闘技場では7割ぐらいほぼ入れるかなという形で使っております。やはりめちゃくちゃ強いグレイナルとかダイヤモンドスライム、フォレストドラゴ、この辺を確実に止められるっていうのは、魅了の特技が実装されて、しかも高確率でセクシースナイプを打てる、大義大ダメージも同時に与えれるっていうのはめちゃくちゃ強いです。そしてウォータースプラッシュも結構ダメージ出ますので、マデサゴーラとかセラフィーとかオルゴデミーラにもかなりダメージ出ます。超セクシービームが射程5っていうのもやばいですよね。1突で移動力プラス1、これね5ターンでも10ターンでもずっと移動3で動けるので、やはりここは欲しいところかなと思います。そして基本特性はサマーバケーション、戦闘開始テンションを上げてダメージ 50% 軽減、耐久もそれなりにあります。そして3突になれば魅惑のパレオがつきますので、呪文域で攻撃を受けた時稀に魅了にする、これも怖いですよね。素早さ的にもやっぱ3突はしたいなと思っております。5突になれば魅了成功率はさらに 60% から 70% まで上がるという感じですね。当倍 70% はほぼもう期待値ですね。私のおすすめの2体でございます。では続いていきましょう。第9位、ちょっと下に行きまして、こちら、はい、鬼コンボですね。私は運よく5突してるんですけども、常設才能開花キャラという形でございます。やはり会心率が 16% の範囲ウルトラスタンプで無属性ダメージを3回、さらに攻撃した数分追撃をすると、3体4体同時に当てていけば一発で5000とか1万とか総ダメージを稼ぐことができる、そんな常設キャラはなかなかいないです。しかも攻略だけじゃなくてギルドの防衛とか攻撃でも使う場合があります。このキャラは初期常設なので最近ちょっと出にくくはなりましたが、3突以上ある方はもう絶対に才能開花させてください。必ず活躍します。素早さがね上げれる防具が来てくれれば嬉しいかなと思っております。では続いて第8位いきましょう。第8位はこちら、少年テリーです。これねちょっと意外かなと思った方もいると思うんですが、高難度闘技場 PVP とか全部含めていくと、私は1突なんですけども、低突では闘技場ギルド大会では基本的には使わないかなと、高難度一択という形になりますので、使用回数はね多いんですけども、高難度専門という形で第8位にさせていただきました。もう火の打ちどころがない
回復&バッファー、ほぼ100点の補助キャラです。高難度使用率では 95% を誇ると、そんなキャラでございますので、一家に一体少年テリーと、そんなキャラでございます。ごとつしてればしっかりバフかけて速攻パっていうね、闘技場の使い方もできていくかなと思うんですが、私は闘技場方面では一切使ったことがないので、高難度専門という形でございます。では続いて第7位いきましょう。こちら、打天使エルギオスです。現在私1凸なんですけども、こちらのカタストロフィー、ギラ属性の必中8回ダメージ、守備力も稀に下げます。8回多段なので、ほぼ1段階なんなら3段階下がることもあるし、会心もちょこちょこ出ます。そして邪眼の瞳で高確率 80% 麻痺も付与することができるし、1凸で打天使の翼三河主 100% 上げる、これを覚えますので、高難度でも闘技場でも1凸で全然使えます。もちろんね、3凸すれば破壊の化身ということで、攻撃した数分攻撃力も上がるんですけども、やはり 100% っていうね、運要素のない立ち回りができるのはドラクエタクトにおいてやはり強いと思います。5凸すれば会心率も 5% 上がるということで、エルギオスを持ってれば OK、 ドルマゲスを持ってれば OK ではなくて、耐性がね、ドルマゲスとエルギオスは全然違いますので、そこの使い分けを三河氏 100% でできるのはかなり変わります。開花したらほんまにぶっ壊れるんじゃないかな。おすすめの一体です。続いて第6位、そのエルギオスを超えたキャラがこちら、ラーミアです。はい、このキャラはね、配布キャラなので、5凸誰でもできて、私の中で配布最強だと思っております。やはり素早さがめちゃくちゃ高い、そして不屈、ここですね、これがエルギオスを超えるところかなと思いました。まあ、天雷球もめちゃくちゃいいダメージ出ますし、不死鳥の息吹で回復もできる。私はメダパに焼けつく息と特技習得もさせて、さらに甘い息でもつけていいかなっていうぐらい使ってます。無課金の星ですね。高難度でも活躍しますし、闘技場ギルド大会 PVP でも1000級で活躍できます。私の使用頻度はかなり高いです。エルギオスはウェイトが65っていうことで採用しにくいっていう部分があるんですけど、やはりウェイト50でこのステータス、この特性はかなり優秀だと思います。では続いて第5位いきましょう。トップ5、第5位はこちらです。はい、ドルマゲスですね。悪魔系妨害タイプ、狂気の眼光でダメージマスも作れて、道家の戯れで2マス引き寄せまでできると。はい、私はね、ヘナトス、ラリホ、睨みつけと結構いろんなもんついてるんですけども、エルギオスより強いところは魔性の道化師、基本特性で障害物のすり抜けを持ってるんですね。これがかなり大きいです。相手の敵のキャラをすり抜けることはできないんですけども、障害物はすり抜けることができます。ここは次元流とはちょっと違うところ。そして1凸で分身、三河氏 100% 安定ですよね。私はね、運よく3凸になってますので、たまに移動封じとか入ったりするんですけども、やはり現環境最強と言われるロトの勇者、あれを敵にした時にドルマゲスで無双できてしまうんですね。やはりドルマゲスが強いと言われるゆえになるかなと思います。では続いて第4位いきましょう。第4位はこちら、はい、ロトの勇者ですね。ここはね、私が1凸しかないからという理由です。間違いなくドラクエタクト現環境の最強キャラです。まあ、その理由はね、こちらスキルパネルっていうのが専用でついてますので、ここがちょっとね、別格なんですね。聖なる守り、みなぎる力、ルビスの祝福、ルビスの守護、正義の心、もう特性がね、山盛り、大盛り、特盛りなんですね。そして時々休みの射程4、攻撃力依存の反射負荷の呪文、エターナルソード、ギガクロスブレイク、アストロンと、もうね、最強です。間違いなくナンバーワンでございます。ナンバーワンなんですけども、やはり不屈とかリザオラル、この辺がないので、メラドルまで攻められると意外と落ちやすかったりとかしてしまうんですね。なので私一凸ではそこまでバンバン使うっていうことはあまりしないです。できれば3凸ぐらいはやっぱ欲しいかな。HP 高いんですけども、耐久力がめちゃくちゃあるかと言われたら、そうではなかったです。凸が進んだら嬉しいかな。ここはやっぱり手持ちのね、凸数で変わってきますので、3凸以上の方はもうナンバーワンでいいと思います。では続いてトップ3いきましょう。第3位はこちら、ダイヤモンドスライム。いやー、やっぱこのキャラは唯一無二、めちゃくちゃ強いですね。なんとか3凸まで頑張って追いました。身代わり、ダイヤアーマー、ダイヤキャノン、ハードメタルボディ、追撃、全属性半減、
未了以外状態異常も半減と、高難度でも闘技場でも PVP でもどこでも使えます。ここが少年テリーとの違うところかな。このキャラをね、できるだけもう高凸まで持っていくことをおすすめします。やはりかなり使いやすいです。もうこれ以上言うことはないっていうぐらい強いですね。では続いて第2位いきましょう。さあ誰が来ると思いますか。第2位は私の中ではこちら、魔剣士ピサロでございます。はい、ロトより上の理由に関しては、凸が4凸だからでございます。ロトがね3凸だったらロトの方が全然上なんですけども、魔剣士ピサロの使いやすいところってね、グレンの魔剣、ダークマター、まあ、この辺もあるんですけど、やはり不屈ですね。不屈と3凸の憤怒、これがもう化け物みたいに強いです。まあ、当然魔族の王とかも三河市率も上がるんで強いんですけども、この憤怒がねぶっ壊れてます。無属性でダメージ3000-4000出せるはやばいです。そしてなんといってもさっきラーミアで言ったんですが、不屈っていうね特性がやはり強すぎます。敵の行動も誘導できるし、 HP1 で耐えて憤怒が必ず発動すると、そういうムーブができますのでかなり強いのと、ロトとピサロがねなぜ一戦級で使えるかというと、この攻撃力依存の反射負荷のメライオの呪文、広範囲、これがかなりね使いやすいと思います。1年前のキャラですが、私はダントツ一番使ってるキャラという形でございます。そしてロト、ピサロ、ダイスラ、少年テリーを抑えて栄えある第1位に輝いたのはこちらです、ゾーマ様でございます。はい、私ねこのキャラ、まあ、大好きなんですけども、本当にダントツで使用率 99% かなっていうぐらい使ってます。 PVP でも毎日使ってる、ギルド大会でも毎回連れていく、闘技場にも連れていく、高難度もほぼ連れていきます。唯一初めてぶっ壊れっていう言葉を使ったのはこのゾーマ様だけ、唯一復刻の優勝を引いたのもこのキャラだけです。滅びの評価も当然ダメージ出るんですが、サイコレクイエムのこの射程と威力がやばいです。そして誰も使えない凍てつく波動、この技はやっぱ最強ですね。そして常闇の衣もついて、無人の魔力もついて、 MP 回復もするわ、ダメージは軽減するわ、賢さ上がって呪文威力も上がっていくと、もうねぶっ壊れてます。とりあえずゾーマ入れとけばなんとかなるっていうぐらいですね。私が金トロ25個取ったのもゾーマのおかげ、高難度が楽にクリアできてるのもゾーマのおかげ、ギルド大会で攻撃とか防衛でそれなりにいい点数取れるのもゾーマのおかげです。私はダントツ使いやすいキャラだと思っております。やはりここに関しては凸数がね大きく関わってくるとこでございますので、人によってこのランキングは変わってくるかなと思いますが、私もね引けてないキャラたくさんいますので、他にも強いキャラはたくさんいます。会心キャラのねサンタアリーナ、ギュメ、そして開花キャラのフォレスト、カイザー、キラーマシン、オルゴデミーラ、ピックアップで言うとジャミラス、キンスペ、ジョーカー、ディアノグ S、サンタバーバラ、オメガとかね、強いキャラたくさんいるんですけども、フェニックスも強いです。その中でも私が2022年手に入れれなかったキャラで一番欲しかったキャラはクインガルハートです。このキャラ、私このキャラに関しては多分1凸で持ってたら6位のラーミアを超えたと思います。ドルマゲスとラーミアどっちが上かなっていうぐらい、クインガルハートは、まあ、私総合点94点ぐらいつけたんですけど、やはりめっちゃ強いですね。移動読んで回復もできて、状態異常回復もできて、ギラブレスも打てる、リザオラルがやはり強すぎます。不屈を超えたので、クインガルが一点集中で復刻したら私は絶対引きに行くと思います。はい、ということで今年一番使った S キャラランキングトップ10でございました。ドラクエタクト YouTuber としてタクト一緒にやってきて本当にとても楽しかったです。来年も頑張っていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。チャンネル登録、グッドボタンを押していただけると励みになります。それでは。